どうもこんにちは。今回はですね、アナトリアの地に眠っているある知られざるつながり、ウイグルとの壮大な歴史の謎に迫っていきたいと思います。さあ、一緒にこの旅に出かけましょう。中央アジアのど真ん中とトルコ中央部の平原。まあ一見すると何の関係もなさそうですよね。でも、もしこの2つの場所が実は一本の強い糸で結ばれてるとしたらどう思いますか？そこにはですね、何世紀にもわたる本当に壮大な物語が眠っているんですよ。そうなんです。しかもこれ、700年っていうとんでもない歳月をかけて紡がれてきた物語なんですね。それなのになぜか歴史の表舞台からはすっかり忘れ去られていたんです。さて、この壮大な物語を解き明かすために、まずは現在地からスタートしてみましょうか。あるコミュニティが持つ、その古代のルーツに迫っていきたいと思います。現在のトルコ、カイセリやアマスヤに行くとですね、そこにはとっても活気のあるウイグルのコミュニティがあるんです。彼らはこの土地で生活して、独自の豊かな文化を今も育てています。でもここが面白いところなんですけど、彼らは自分たちのことをただのお客さん、つまりゲストだとは考えてないんですね。私たちはトルコでは客人じゃないんだ。私たちの先祖はもともとここにいたんだって。この力強い言葉すごいですよね。彼らの存在がただ最近移住してきたっていうだけじゃ説明できない、もっとずっと深い何かがあることを物語ってるんです。じゃあそのルーツって一体どれくらい深いんでしょうか？どれほどこのアナトリアの地に根を張っているんでしょうかね？よし、この疑問の答えを探しに、ここから一気に時間を遡っていきましょう。そうするとですね、ここでいきなりとんでもなく大きな手がかりが見えてくるんです。なんと、かつてこのアナトリアの地にウイグル人がリーダーシップを取っていた国家、そう、歴史から忘れ去られてしまった失われた王国が存在したっていうんですよ。じゃあまずは当時の歴史的な背景、舞台設定から見ていきましょうか。13世紀から14世紀のアナトリアってもうとんでもない激動の時代だったんですね。まず1243年にモンゴルが攻めてきて、セルジューク朝がガクッと弱くなる。で、その後、モンゴル系のイルハン朝がこの地域を支配するんですけど、1335年、今度はそのイルハン朝が崩壊しちゃうんです。その結果、アナトリアに巨大な力の空白が生まれるわけですね。そしてまさにその大混乱の中から、今回注目するエレトナ公国がぐわっと台頭してくるんです。で、ここでめちゃくちゃ興味深い事実があるんです。実はモンゴル時代、ウイグル人の多くは、その行政能力とか統治の経験をすごく高く評価されてたんですね。だから、行政官とか司令官みたいな、かなり重要なポジションについていたんです。これこそが、後になってウイグルのリーダーがアナトリアで権力を握るための、重要な伏線になっていたというわけです。さあ、そしていよいよこの物語の主人公が登場します。彼の名前はアラーッティン・エレトナ。もともとはイルハン朝に仕えていたウイグル人の司令官だったんですが、時代の大きなうねりに乗って、なんとアナトリアのど真ん中に自分自身の独立国家を打ち立てることになるんです。彼が建てたこのエレトナ公国、これがまたすごかったんですよ。最初はシバス、能登にはカイセリーを水戸にして、領土は今のアンカラからエラズーにまで広がってたっていうんですから、かなりの大国ですよね。で、彼らの最大の功績は何かというと、この地域でのモンゴルの支配を終わらせたこと。これによってアナトリアの中央部が安定して、後のオスマン帝国みたいな他のトルコ系の国が成長していくためのいわば土台が作られたわけです。しかも、スルタンエレトナ自身は公正で心身深く民衆をしっかり守るリーダーとして歴史にすごく良い評判を残しているんですね。じゃあ、この歴史ってただ本の中に書かれているだけの話なんでしょうか？いやいや、そんなことはないんです。彼らが残した足跡は今でも石に刻まれて僕たちに語りかけてくるんですよ。さあ、その物理的な証拠を一緒に見ていきましょう。実はですね、エレトナが登場するそのちょっと前にもこの土地にしっかりとした痕跡を残したウイグル人がいたんです。その人の名前はザヒレッティン・マフムート。彼もまたこの地域の総督だったんですね。そして僕たちのこの歴史探偵みたいな調査で決定的な物証となるのがカイセリに残っているこれらの歴史的な建物なんです。ブニャン大モスクとか
シャー・ジハン・ハットゥン廟とかですね。これらの一つ一つが当時のウイグルの影響を静かに、でもはっきりと今の僕たちに伝えてくれているんです。そしてこれです。これがもう決定的な証拠と言ってもいいでしょう。ブニャン大モスクの入り口に彫られているこの狼の頭のモチーフ。これこそまさに中央アジアの草原地帯から持ち込まれたシンボルなんです。この建物と中央アジアの文化を結びつける動かぬ証拠。まさに文化的な指紋みたいなものですよね。いやー、これを見ると、その驚くべき文化のフュージョンがよくわかりますよね。片方には狼の頭みたいなトーテム的なシンボルとか、シャマニズムのアートみたいな、もう間違いなく中央アジアの伝統がある。で、もう片方には幾何学模様とかセルジューク朝風のイスラム様式みたいなアナトリアの建築スタイルがある。この全然違う2つの文化が一つの建物の中で見事に混ざり合って、全く新しい美しさを生み出しているんです。これはすごいことですよ。でも、この物語、14世紀で終わりじゃないんですよ。ここからがまた面白いところで、まるで壮大な円を描くように、歴史の輪が再び閉じようとするんです。話はここから一気に現代へとジャンプします。1965年。そう、この数字が示すのは、およそ600年っていうとてつもなく劇的なタイムジャンプです。この年、イッサー・ユースフ・アルプテキンみたいなリーダーに率いられたトートルキスタンからのウイグル難民の人たちがトルコ政府の計らいでなんとカイセリーの地に住むことになったんです。もちろん彼らのほとんどは知らなかったでしょうね。自分たちが今足を踏み入れた場所が偶然にも600年っていう時を超えた自分たちの先祖がいた土地だったなんて。カイセリの人々は両手を広げて彼らを迎え入れた。ネブザート・チュルクテン弁護士は彼らの保護者のようだった。この言葉、いいですよね。新しくやってきたコミュニティが地元の皆さんにどれだけ温かく受け入れられたか。その人間的なつながりの深さが伝わってきます。さあ、ここまで見てきた物語の断片をここで一つにつなぎ合わせてみましょうか。この700年にもわたる壮大なレガシーが僕たちにとって故郷っていう言葉の意味をどう変えてくれるのか。いよいよその核心に迫っていきます。ここでの一番のポイントはこれです。つまり全然違う時代に起こった2つの移住が実はたった一つの壮大な物語を作っているってことなんですね。14世紀にはウイグルの司令官たちがやってきて国を建てた。そして20世紀にはウイグルの難民の人たちがやってきて新しいコミュニティを作った。そして今この2つの歴史がカイセリっていう全く同じ町で静かに重なり合っている。そう考えるとなんだか不思議な感じがしますよね。つまりですね、この忘れられていたエレトナ公国っていうのは今のトルコに住むウイグルの人々にとってただの昔話じゃないんですよ。それは彼らが自分たちはここにいるんだって言えるためのすごく深い歴史的なアンカーみたいなものなんです。そして同時に現代のトルコっていう国が出来上がっていく過程でもものすごく重要な役割を果たしていた。これはもうウイグルの人々にとってもトルコの歴史全体にとっても本当に大きな意味があることなんです。最後に皆さんにこんな問いを投げかけて今回は終わりにしたいと思います。目の前にずっとあったのにほとんど誰にも気づかれていなかった700年もの歴史。この事実を知った今、僕たちにとってホーム、つまり故郷っていう言葉の意味ってどう変わって見えるでしょうか。これはアイデンティティとか歴史とか、そして人がここにいるっていうことの本当の意味について深く考えさせてくれる、そんな問いだと思いませんか？